Thank you.
正面から攻めてくるとは愚かな奴め。好き従う兵卒が哀れというものだ。いずれ暗黒騎士団が援軍に駆けつけよう。その時に命乞いをしても遅いぞ。はっはっは。
暗黒騎士団は何をやっているのだ。我らを見捨てるつもりか。暗黒騎士団の援軍が城から出てこないところを見ると、両軍の溝は思いのほか深刻らしいな。
前にも奴らを止められぬと、そういうことなのか。正面を突破されました。フィラックはもうダメです。なんてことだ。私がついていながら。ここは我らにお任せください。バールゼフォン様は一刻も早く城外へ。バカだ。
おめおめと逃げられるものか。しかし城外においでの総長には警護兵すらいないのです。フィラク城のことよりも総長の身をお守りください。そうであった、総長を一人にしておけぬ。それにあの娘も。すまぬオズマ、ここは貴公に頼んだぞ。ご安心を。オズマ、死ぬなよ。あなたこそ。
からか。ん？姉さん！どうしてここに？助けに来てくれたのね。ありがとう、デニム。何をするんだ、姉さん！ここにいたのか、カーチは。お前は！ここは危険だ。城外へ撤退するぞ。こっちへ来るんだ。ここにおいででしたか。さあ、早く城外へ。無事だったか、オズマ。城外でバールゼフォン様がお待ちのはずです。うん、わかった。貴公も残った者を連れて脱出を。姉さん！ここは私にお任せください。プリンセスを連れて早く城外へ。貴公もあまり無理をするなよ。さあ行くぞ。ライムでは随分と舐めた真似をしてくれたわね。お礼をさせてもらおうか、坊や。右目と左目、どっちだったっけ？心配すんな。アクセサリーに加工してお前の姉さんに送ってやるからさ。さあかかってきな。ボード砦の借りを返してやる。お前がゴリアテのデニムだな。弟が随分と世話になったようだ。弟？双子か。顔が似ている。趣味が悪いのも似ているのか。随分と失礼な口を聞くじゃないか。二度とそんな生意気を言えなくしてやろう。私はバレリア解放戦線のリーダー、セリエだ。仲間の仇、撃たせてもらうぞ。ほう、いい女だな。お前みたいなイカス女がいたとは知らなかったぜ。お前は、そうだな。顔を傷つけるのはかわいそうだから、両足首から下を切り落とそうかな。逃げられないようにしてからたっぷりと楽しませてやるぜ。分かっていないようだな。私を殺せなかった時点で貴様の死は決まっている。